お命ちょうだい。まあ、あの人間の時はね、なかなか強いんですよね、こいつね。なんだけど、まあね、一切傷のつかない最強の女神像、そう、彼女こそフリーダム。ということで、ピーってやっていきましょうか。はい、パート2でございます。ブルーホースです。こんにちは、こんばんは。想像してた初日と違うな。そりゃそうだよね。そう、こんな初日想像してたとしたら、あのまさかこんなね、あの恐ろしい武器を初日から手に入れているなんて思う気はなかったかもしれないしね。で、まああそこにね、ブチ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 やっといたら、もしかしたら入った時点でもう向こうで寝ている先輩方はもうあの焦げているかもしれないというね。さて、で、あはー、かわいそう。あ、足ちぎれてる。あら、どんまいですね。落ちていく。大丈夫。こいつは一応人間っていう扱いになってるんだよね。ここは？あ、すり抜けた。ふい。あれ、でもこれ割っちゃい、あ、来てる、来てる。ふい。ふい。これで入った。これない。入ってこれないのね。OK。これは、ここ、いなさ、いや、いる？いない？こっち。わかんない。裏だったらもういるんだったっけ、すでに。違うな。裏だったら、あれか。すでにあいつがいるんだった。なんだったっけ。あの、ベロベロちゃん。リッカちゃん。リッちゃん。うん。で、地図で一応見ていくけど、こっから、うい。やったところで、ゾンちゃんは、夜勤お疲れ様です。やっぱりエナジードリンクを求めてらっしゃるところだね。飛んでって、こう、あ、あ、かわいそう。お前足がちぎれてる。足だけ残してね、あの体だけ出勤するスタイルだからね。うい。これバックドアちゃんと扉の向こうがね行ってるのかな。なんかほんと気持ちいいよねこれ。あはー、すでにもう先輩が無残な形になってしまっている。跡形もなくお亡くなりになっている。じゃあ、こいつは、ああ、生きてらっしゃった。じゃあ、頭。あれ、いない。あ、いたいたいた。そもそもさ、この部屋は誰が、あれなんだろうな、入ってんだろうな。マービンってここじゃないよね。マービンだって普通に席があるもんね。いやー、まあ、なんか、悪いな。ああ、これやっぱ苦労して手に入れたね。無限ロケランっていう気持ちよさがあるよね。でもゾンビよりもウェルカムレオンの方がカッチカチで強いっていう。さあ、ちょ、ここまでね、あの、無残にもちぎれてるとしても、もうだって出てくるあれがないもんね。うぃ。さあ、一応これ塞いでおいた方がいい？これ2体目のゾンビが出てくるとかないかな。もう焦げてる。キー。で、ドン。そしたらまあ、ね、あー、もう、プッと。あ、違う。大好きだよ。こっちと、飛び込んできたよね。まあ、俺も大好きだよ。愛してるよ。でも、お前、手すりに手を乗せるのは、さてさて。ああ、もう、プルプルしてるね。てか、手がプルプルしてる。OK。どこまでなんかこう、砕け散っていくかっていうのをこう見ていくのも結構楽しかったりするよね。で、この奥にハンドガンはあるけど、まあ、俺には必要な。そんな、走った弾。走った弾って言い方もいいのかな？わかんないけど。さて、じゃあ進んでいきましょうか。初めてこれやった時さ、この鍵がさ、ほんとゾンビが、立ち尽くしてるゾンビみたいな感じだったもんね。そういうことになかったね。なんだ？なんだろう。下ベロベロエージみたいね。ドゥーってなったらこれ、下ブラスター、あ、落ちてきてる。お疲れ様でーす。はい。で、こうカチャコーンして、あ、痛い。すり抜けて。こう下行って、ドーンってすると、もうすでに焦げ散らかしてない。大丈夫。焦げ散ら、あれ？あの女ゾンちゃん、どこ行った？ああ、あっちある。ああ、でも、あれだね。先にお食事なうゾンビは、焦げ散らかしてたね、今ね。で、下降りてって、あ、痛い。
ほい、お疲れ様です。ほい、お疲れ様です。プル、プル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 してる。プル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 してる。かわいい、かわいい。いい。で、ここカチャコンしといて。もうマグナムとかも取りに行かなくてもいいもんね。別にピングになる必要もないもんね。で、ここでライオンステートメント。これ何だったっけな。まあ、ぶっちゃけ適当にやりゃなんとなくいけるっていうオチなんだよね。いけたいけた。ほら、記憶をたどれば、ライオンのメダルを手に入れることなんてたやすいもんなんでゴンス。さあ、降りよう。降りたら、コロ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 、爆発して焦げてる間に、なんか、っていうところまでさすがにない感じか。ああ。こっちだ。見てみろ。で、こいつが、ね。よかった。さあ、巨乳ちゃんに行こうか。もう僕の大好きなおっぱいでございますもん。クレアだ。一緒に来た。あの場所だったな。みんなは何フェチ？僕も本当にザ男なので、やっぱりね、見るべきところはあそこだったりするんだけど、ね、おっぱいっぱいなんだけど、まあね、女性にとって男性を見るところとか、男性にとって女性を見るところとか、まあ、あるいはね、なんだろうな、気になるチャームポイントとかっていろいろバラバラだったりするもんね。ということで、ガチャポンとこれ開けておいて、とりあえずこっちを開けて、風通しよくしとかないと、白コートじゃねえや、体が真っ白のね、コートを着た変態紳士さんがこっち向かって走って追いかけてくるから、走っては来ないか。ずっしんずっしんってくるからね。じゃあ、東で合ってるんだっけな、まあ、ここから廊下行って、で合流しましょう。まあ、彼女をね見るのがね、もうしばらくなくなっちゃうんでね。カチコン、お邪魔します。で、キーアイテムを捨てましょう。これほんとすごいよね、このバイオハザードのエスパー感覚すごいよね。もうこれ使わないんだぜっつってさ、もうこれ捨てられるんだぜっていうのが、もうなんか分かってるっていうのが、なんかすごいエスパー感あるよね。もしかしてこの先使うかもしれない。現実世界だったらしね。てか、そもそもどこにいろんなアイテム持っとんねんっていう話だけどな。あ、来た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 。待ってろ。9月の終わり、まあ、西海岸だからこういう格好でいられるのかもしれないね。4月の頭にロサンゼルス行った時とか、上半身裸で歩いてるおっさんとか、そこら中にいたもんね、公園とかいたら。あと、スポーツブラ一丁で歩いてる綺麗なお姉ちゃんとかね。無事でよかった。大丈夫。あ、そうそう。ヘリコプターが急に現れて。誰だったっけ、誰かの話を聞いたときに、もう上半身マッパで歩いてる女性の人とかがいるらしいからね。まあ、薬でラリってたりとかすると、本当に全裸でいる人もいるっぽいけどね。そうね、なんとか生き残って、ここでイチャイチャキャッキャウフフをしてるんだけど、そんな鍵なくてもレオンさ、まあ、今隠してるだろう、あれ使っちゃえばいいのにさ。本当やらしいやつ。実は生き残りましょうって言ってくれてるけど、お前なんかと一緒に誰が生き残るか、俺はやつで生きていく。そう、エイダー、夕食の時間ね。 RE4 楽しみだよね。サイコパスか。早く逃げろ。RE4 さ、なんか俺はあの夜からずっと後悔をしているみたいな、なんかワンシーンでするというところがあったけど、あれ多分その RE2 で起こった出来事のことをこう引き継いで喋ってる、多分そういうオチというかつながりを持たせてるんじゃないかなって思ったりするんだけどね。まあ、そのあたりがどうなのかっていうのはあるけど、まあ、実際違ったらすいません。まあ、答え合わせは3月24日にお楽しみにっていうところで、はい。ということで、なんかもう鬱陶しいのがいろいろとフェンスに張り付いてガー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 言ってるんで、ね、とりあえずもう爆破しようで、こんだけ恐ろしい爆発を起こしているのに一切開くことのない、恐ろしいほどまでにカッチカチの錠前っていうね。こいつもチェーンカッターじゃなくて切れないと。どういう仕組みになってるんだろうな、本当にこの辺の世界。あ、焦げてる。入れない。かわいそう。だから出してあげるね。バイバイ。あ、プラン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 してる。おお、手がくっついてるだけマシだと思いな。お前もプルプルしとんかい。ふい。引き剥がしてやる。で、この中に何発かぶち込んだんだけど、これはやっぱまだもう出てきてなかったから、いるっていうオチだったのかな。あれもいないね。いなさげだね。とりあえず、もう、ロケラの無駄打ちは変えそうだ。説得力、クソ。しまくってる。いないよね、だって。どっかいる？ほい。
極無駄打ち。開けてくんないしね。こんだけ打ってんのにガラス。ああ焦げてた。どうだこれ多分なんかあの最初の第 パート1でぶち込んだ時にもうすでに打ち込まれてて死んでたんじゃねって落ちな気がするんだけどね。あちょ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 あち急に捜査官がど素人並みに下手くそになってる。でここで開けて、これ開けて、さっさともう。ここであれなんだよね、最初来た時にゾンビ生かしたとしたら、そこでキエーイとか言いながら来てるからね。でこっち行ってアイテム回収。ここではまだ確か来てない。戻ってきた時に変なやつが来てたはずだから、何かにぶつかったが何もいなかった。気のせい。ういういすげえ水しぶき半端ねえ。どっから水がポチャポチャポチャ落ちてんだ。いないね。あ、いたわ。いたけどいないけどいる。あの曲がっちゃいけないあらぬ方向に曲がってるんだよね。よし、じゃあ入ってみましょう。あーなんかもう怖いという感覚がなくなるよね。本当ありがとうございます。もうめっちゃ楽しいです。本当にもうやっぱ人間ってさ、こういろんなものがさ、ありとあらゆるものがさ、もう簡単に手に入るような時代になっちゃったけどさ、もうなんだろうね、もう楽していいんだよ、楽していいんだよ。でもやっぱりそんなこう中で苦労して手に入れたものとか、頑張って習得したものとかねっていうものにこうなんかゾンビ再びみたいな感じだったんだけど、まあいいや。時より、まあ、苦労して何かを手に入れるっていうことはすごい大事になってくるんじゃないかなって思うんだね。Okay。 まあとはいえね、ちょっとあの いくら恐ろしい武器を持っているとはいえね、いつダメージを受けるかわからないという恐怖心とやっぱ戦い続けなくちゃいけないと思いますので、まあ、念のための回復。あれ君そんな倒れ方するもんだったっけか。アイテムはここは特に回収する必要はない。ウィー、今までよくご苦労させてくれたな。さあ貴様、すげえ見たことない色になってる。お疲れ様でした。こいつは一体焦げたタンでございます。お疲れ様でした。プルプルしてますということで、ここでアイテム拾ってこれ組み合わせて、 OK。 奥のアイテム別にいらないからこっち取得していってだね。ウィークリスの生きったジャケット。生きったっていう言い方ってなんか関西特有らしいっすね。おカチャコンってほんとすごいよね。こんな状態であんなさ、ここがその気になればいろんなゾンビとかがさ真ん中に入ってこようとしてこれるって言ったなのに、マービンはこう入ってこれないような状態にしてる。あでも確かに真ん中のホールに入ろうと思ったら鍵2箇所だから鉄格子もあるし、そっか入ってこれる手段ないのか。なるほどな。あんだけだだっ広いけど実はガッチガチに固めてるからマービンの勝ちってなってるとか。そう考えたらやっぱマービン優秀だよな。うん、ほらだってここのだってさ、スペードの鍵を開けないと入れないわけですよね。で下もオフィスから入ろうと思ったら開けれないし、待合室もオフィス、あ待合室もスペードの鍵があるしね。なるほどな。よし、ちょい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 こっちこっち、ピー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 。じゃあ入りましょう。これ初めてさやった時とかさ、このタイミングでもう出てくるのかと思ってビビったよね。確かにあの上登ってきてるもんね。あの窓ガラスのところさ、ガカガカガカッで、弓女、違う女でハーレム、違った、あいけたいけた。またこう取り出すところが若干エロいんすよね。まあでも銅像にまで興奮したらもうハレンなんだよ。いいよ、近づけて。なんかいた？これ何なんだろうな、こう、ゾンビもだけどさ、
こうクリーチャーが死ぬとさ、こうありとあらゆるさ、こう向いちゃいけない方向にグリーンってなってるやん。あ、そう、確かめたかったことがあって、あの表編やってた時、あの表編とかやってた時に、ここ走ってたらここでリッカーの声食らわされたんやけど、ここまで走ってくるのか、もう一体いるのかっていうのをちょっと今調べてたけど、どうやらこいつがなんか出てきてたみたいっぽいですね。そっか、だから扉を越えられるっていうのは知らなかったんだけど、うん、初体験ってところっすね。なるほどな。跡形もなく消えてみた。よし、じゃあメダルをハメハメしまして、ちょうど区切りもいいところまで来たんで、次回パートに回していきましょうか。20分、まあ今16分くらいかな、やっているところになるんで、OK、じゃあそれが終わりましたら、次にやっていきましょうか。はい、オッケーオッケー。じゃあお邪魔します。地下に通じてるぞ。ついていけたらいいかったんだけどね、もうね、これでだからね、抗体も外に出られる、ワクチンもね、あのここじゃ手に入らないで、なんだっけ、ラクミ記念病院かなんかだったっけ、そこに行かないと手に入らないっていうところだったからな。ここからラクミ病院ってどこ、ここでゾンビになる演出があったらよかったんだけどな。あのボスと戦う前に、俺はいいからね、戦わなきゃいけない、中中ボス、小ボスみたいな感じで出てきておいて、でもまだなんとかなります。いざ戦ってみたら大したことなくて、でもう手遅れだ、ジワと戦う。だからゾンビになる演出がなくて、帰ってきたらもうゾンビになってましたっていうのがすごい悲しいオチだったよね。これ以上被害は出せない、ね、原作と比べるとセリフもめちゃくちゃあるし、なんかちょっとかっこいいじゃん、味方守ってこうなっちゃいました。まあ、RE3 でなんで噛まれたのかっていうあのことだけど、とかよくよく考えたら服ごと一気に噛んだ、相当な多分噛む力が強かったんだよね。あ、うん、これもすぐ閉まるしね。やり遂げますマービン。マービン、はい、ということでね、次回パートでね、あのちょっと娘に種を植え付けようとする怪しすぎるお父さんと戦うっていうことにぜひやっていこうというふうに思います。ということでね、あの今ちょっとアイテム整理をしておりますが、最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。ぜひにチャンネル登録ボタンとグッドボタンを押して応援していただけると嬉しいです。まああと150人っていうところまで来てるんでね、なんとか1000人超えたいと思いますんで、皆さんの応援があの私の力になってまいります。ぜひよろしくお願いいたします。ということでね、本日の動画最後、あ、ん？お疲れ様でした。さよなら。バイチョン。ウィー。